松野ダムは、岐阜県水波市、一級河川、木曽川、水系ニ川に建設されたダム。高さ26.7メートルのアースダムで、洪水調節、灌漑を目的とする、水資源機構、岐阜県共同所有の多目的ダムである。ダム湖の名は、松野小又は、松野地という、日田木曽川国定公園。1953年、ニ川上流部の旧、 初期軍日吉村松野にて、松野ダムの建設工事が着工した。当初は、岐阜県による蟹川、防災ため池事業の一環として建設される地水ダムであったが、愛知用水の水源として、松野ダムを共有したいとする愛知用水公団からの要請を受け、1956年に工事を中断し、松野ダムの設計を変更。工事は1958年に再開され、 1961年に完成した。これにより、松野集落13個とその農地一帯が水没した。中央自動車道、時インターチェンジから国道21号を北上、鬼岩温泉街から岐阜県道366号飛田、木曽川公園線を蟹川上流へと進むと、松野ダムに至る。周辺は遊歩道が整備されており、松野湖を一周できるほか、 ダムのすぐ下流にある、鬼岩公園にも近い、日が木曽川国定公園にも指定されている。松の湖は夏に訪れると、水不足で水位が低下しているように見えるが、これは洪水発生に備えるための運用であり、毎年7月1日から9月30日までの期間は水位を3メートル下げ、その分の96万3000立方メートルを洪水調節容量に当てているのである。 松の湖から放流された水は、蟹川を流下し、1 5キロメートル下流で取り入れられ、蟹市や蟹郡三竹町の農地に灌溉している。また、木曽川本川の今渡りダム流入量が、毎秒100立方メートルを割った際も、松のダムからの放流により補給が行われる。ありがとうございます。